被告である自分は、あの日証言台の席でややうなだれていた。これより判決を言い渡す。被告人、前へ。それを聞いて証言台へ移動する。はよ、判決言えや。死刑だろうが。そう、心の中で叫んでいた。主文は後に回して罪となるべき事実、理由から先に述べる。後方、傍聴席の記者席からバタバタと急いで法廷内から外に出ていった。はい、正解。予想通り。判決文を読み進める裁判長。それから一息吐いてこう言った。被告人、起立しなさい。主文を言い渡します。下手なドラマでもこんな演出しねえぞ。主文、被告人を死刑に処する。はいはい、茶番茶番。初めから死刑って言えや。これは2020年9月、死刑が確定した土屋和也が判決時の心境を手記にしたものだ。しかし、これは強がりに似た思いだったようだ。こう綴っている。俺、虚勢だった。4歳にして親の2度の離婚。逮捕されるまで自分の本当の父親が誰かも知らない中で育ち、さらに借金を抱えた母親によって和也は施設に預けられた。高校を卒業すると母親を頼って前橋にやってきたが、母親はまたすぐに去っていった。事件が起きることになる前橋で一人残った和也は、死刑囚になるべくさらなる転落を突き進むことになる。まあ私にとっては無邪気で素直で、してしまったことは当然のことだよねって思うし、でもその反面寂しいっていうのもあるし、まあ自分の息子だから子供だから。母親の証言、そして死刑囚本人が綴った手記。独自取材で土屋和也の半生を振り返る。土屋和也は高校を卒業すると福島で塗装業の仕事に就いたという。しかし、人付き合いが苦手な和也は腕っぷしの強い職人に囲まれ、仕事にも慣れず、わずか7ヶ月でクビになってしまった。その時頼ったのは母親だったそうだ。母親のもとに身を寄せるもすぐに追われる形となり、生活保護を受けた後、やっとラーメン屋でアルバイトを始め自立する。給料は15、6万程度だったそうだが、母親とも交流を重ね充実した生活を送っていた時期だった。しかし何度目になるだろうか、今度は親の介護のため和也の近くから去っていった。和也はその頃、何か糸が切れたのかもしれない。自分の場合、母からの連絡が途絶え、こちらからの連絡ができない状態でした。金がなく、ガス、水道が止まり、料金未納でスマホも普通になりました。日々食うのに困る状態になっていました。
生活保護を受けることも考えましたが、その受給時代の係からの言葉のない無言の重圧、それらに耐える意志も気持ちも崩れ去り、希望のない絶望のうちにいるのだ俺は、と実感しました。そして2014年11月、事件は起きてしまった。和也は26歳だった。この時の和也の本心はわからないが、面会を重ねていた支援者はこう証言する。彼は発達障害って認定されているように、人と話すのが猛烈に苦手だったんですよ。それで前橋にいた時に、唯一の友達が熱帯魚だったって言ってました。餌をあげようとすると、口を近づけてきてくれて嬉しかったって。でも、それが東日本大震災の計画停電で死んじゃったらしいんです。それで自暴自棄になって、ネットゲームに課金して、どうにもならなくって事件を起こしたと説明してるんですけど、ちょっと違う気がするんですよね。計画停電が2011年で、事件が2014年で、ちょっと時期が合わないんです。本人は口にしないけど、お母さんが近くからいなくなったことが事件の引き金の一つになったんじゃないかなって思いますね。事件を受け、母親はすぐに面会に行ったという。和也は久しぶりに会えた母親を見ても、恨み事を言うことはなかった。まずコンビニに行ったっていうことと、あと何か助けてあげなくちゃっていうことですかね。その時の和也さんっていかがでした？泣いてました。下向いてたから。そしてその後、和也は何度も母親に手紙を書いてくるようになったという。しかし母親はその手紙に返信をしていたのかというと、手紙も書いたことないです。一度も息子の思いに応えることはなかった。最後に会ったのは東京高裁での法廷だった。その最後のご記憶ってございますか？裁判一緒で見てますか？下向いてるっていうことと、被害に遭われた家族の方々の顔が見られなかったっていうことと、息子さんと目合わせたりとかします？目は合わなかったかな。下向いてたからね。母親は面会をすることも声をかけることもなく立ち去ったという。しかしそれでも死刑が確定するまで和也は一方的に手紙を母親に書き続けていた。なぜこの母親は和也の気持ちに応えなかったのだろうか。率直に聞いてみた。会いに行ったりっていうことはないです。申し訳ないですけど。何か理由ってあるんですか？理由は答えはなかった。しかしどんな心境になったのだろうか。取材の最後にこんなことを話し出した。和也の方から、手紙が来まして、たまには連絡ちょうだいね、最後のところに書いてあって、これはやっぱり
書かないといけないんだ。書いた方がいいよね、と思って書きました。初めての手紙。母から息子への遅すぎる手紙。それでも息子は今でも待ち続けている手紙かもしれない。この手紙の詳細は共に取材を続けていたノンフィクションライターの高木瑞穂氏が文春オンラインに寄稿しているので、そちらをご覧いただくとして、私たちは手記にある一文を最後に紹介したいと思う。死刑判決後の心境を綴ったものだ。体調は普通。時々、昔の仕打ちや行動を思い返しては悔やんだり、頭にきたり、火のない人なのに八つ当たりしたことを反省しています。人生やり直したいけど、また、あんな思いをするのは。取材を一通り終えたところで、2ヶ月ぶりに母親から連絡が入った。和也の幼少期の写真が出てきたので、笑顔の写真もぜひ使ってほしいという。その中の一枚。母親の許可を得たので、加工せずにそのまま公開したいと思う。土屋和也死刑囚にも幸せな時期があったのは間違いないようだ。そして別れ際、母親はこんなことを口にした。死刑囚となった息子へ。行ったことは申し訳ないことなんですけど、すごく思いやりがある。優しい子だったから、心がね、